インファイトジャパンのハファエラ・アユミ山田シルバです。今回は階級準優勝無差別優勝という結果になりました。階級の決勝戦ではちょっと柳さんにまた負けてしまったんですけど、またこれからたくさん戦う機会があるのでリベンジしていけたら嬉しいです。で、無差別ではワンマッチ戦で決めることができたので嬉しかったです。いつも応援してくれている皆さん、そして今日コーチしてくれたお姉ちゃんで、あと今ここにいないけどお父さん、ありがとうございました。これからも応援よろしくお願いします。